対策を。領域展開、覚悟を暗えて。ビビらずいけ。俺は人を助ける肉をコン。人を助ける。終わりと負けたが、少しでも多くの善人が平等を享受できるように。ビビらずいけ。領域展開、覚悟を暗えて。ビビらずいけ。万象剣コン。ビビらずいけ。